解けたら国家公務員？ 2 つの村の間に川が流れており、清水時の速さが時速 9km の船で往復すると2時間15分かかります。川の流れが時速 1km の時、村の間の距離を求める問題です。まず、川の流れが時速 1km なので、上りの移動速度は時速 8km、下りの移動速度は時速 10km です。ここで、上りと下りの速さの比が4対5となるので、片道にかかる時間の比は5対4になります。よって、下りにかかる時間は往復2時間15分の9分の4で1時間とわかります。つまり、村の間の距離は 10km とわかりました。